子どもが騙されたり脅されたりして自分の裸の画像などを送らされてしまう自画撮り被害を防ごうと、県警と静岡大学が新たな教材を開発し、中学校で特別授業を開きました。仲いい先輩ってなるかなんか、それで秘密って言われたら僕信じちゃうかもしれないなって。静岡市の中学校で開かれた特別授業には、2年生およそ160人が参加しました。自分の裸や下着姿などを撮影し、その画像をスマートフォンで送ってしまうといういわゆる自画撮り被害が問題となる中、県警と静岡大学がタッグを組み、新たな教材を開発しました。事例を紹介して終わってしまうということが多くてですね、ただそうなるとやっぱり子どもたちにとってはやや遠い話になりますので、どうしても自分には関係ないだろうとか、自画撮りをですね送ってしまうときっていうのをあえて考えさせることで、もしかしたらこういうシチュエーションだったら私も送っちゃうかもっていうことを思いを持たせる。どんな場面に自画撮りを送ってしまう可能性があるかを考えさせ、リスクを想像させるのが狙いです。何度も言われるとね、ちょっとぐらいいいかなみたいなことを思っちゃうし、弱みに握られてるとさ、なおさら私さ、今親近くにいるから見るし、でもさ、親の前でさ、下の写真なんか撮れないじゃん。確かにね。県警によりますと、おととし検挙した児童ポルノ事件の中で自画撮りの被害に遭った18歳未満の少年少女は10人。しかし検挙された事件とは別に33人から被害の相談があったといいます。学校でですね、こういった情報モラルっていうことを教える時間っていうのは必ずあるんですよね。そういったところでやはりこういった自画撮りトラブルについても扱ってほしいなと思ってますので、新たな教材は静岡大学のホームページ上で今日から公開されています。最初の方は、こんなの来ても断れるからいいやって感じで、あんまし興味がなかったんですけど、やっぱいきなり来られると、焦っちゃってすぐに返信したりして、自分が本当に思ってたようなこととは違うことを言ってしまって事件に巻き込まれたりするっていうのはやっぱ怖いので、やっぱ身近にあるんだなっていうのは分かりました。友達と話し合ってその画面をスクリーンショットして親とかに見せて証拠を残すっていうのは大事だなって思いました。県警などはどんな状況でも断るスキルを身につけ、トラブルを防いでほしいとしています。